中華行ったら絶対頼むもんないの。じゃあうわうわ爆発したな、なんか。くしゃみしてた。さあ死亡ログだね。くしゃみでそう。でな、くしゃみ出しながら言われても。あ、やばい。くしゃみ出そう。危ねえ。くしゃみ出そうだったわ。武器出して、くしゃみ出して、くしゃみうっしょいどうしょい